はい、皆さんこんにちは、村長です。今日はですね、ツイッターの方でもうずいぶん前に発表されたものだと思うんですけれども、12月ぐらいにですね、ロックのボイスにとってもいいような歌声が出てくるということでですね、今後もドリームトニックスさんはこの歌声にですね、シャウトであるとか、もしくは日本語で言えばがなりとでも言うんでしょうか。そういうような強い発声でですね、迫力のあるボーカルが歌えるような技術を投入してくるのではないかと期待しています。そういうサンプルがありましたので、ご紹介をさせていただきたいと思います。どうでしたでしょうか。シンセサイダー V を応援してたくさんの YouTube 動画をアップしている村長にとってはとても楽しみで期待をしています。今後のシンセサイダー V の動向にも皆さん注視して見ていきましょう。村長スタジオでした。